今だからごめんなさい。子供の頃にしたいたずらを正直に教えてください。本当これは時効だと思って言うんですけど、帰り道にリンゴ畑がずっと続いてるんですけど、小学生の時毎日一個ずつリンゴもいで食べてました。悪いことだって知らなくて、今だったらね泥棒になっちゃうし、そんなこう大胆なことはできませんけど、子供だったからなんか自分のためにリンゴあるんだと思ってて、お腹すくじゃないですか、帰り3時4時で。それでお友達といつも2人で帰ってたんですけど、そろそろリンゴ食べるとか言って丸かじりしてポイって下手捨てて帰るみたいな。これは本当に農家さんに本当にごめんなさいですね。下手はね、最終的には土に帰ると思うので、ポイ捨てに関しては土に帰るから100歩譲っていいかもしれないけど、ほんと泥棒してごめんなさいって感じです。まあ今だから言えますけど、リンゴいっぱい美味しかったです。包茎の男性についてどう思いますか？実際に包茎男子の相手をした経験があるなど、思いのすべてをお話しください。これについては私はちょっと勉強不足で申し訳ないんですけど、包茎なのかそうじゃないのかっていうのは意識したことは全然なくて、今まで関係を持った人たちの全員がこう包茎じゃなかったわけではないと思うので、中にはいらっしゃったと思うんですけど、正直何もどう思いますかという質問に対して答えるんならどうとも思いませんっていう感じです。何でもいいですみたいな。で気持ちよくて清潔なら別に大丈夫ですね。包茎かどうかよりも多分大きさとかそっちとかの方が肝心、相性とかの方がまあ重要なのかなっていうふうに思いますね。お一人すっごく体も小さい男性で、であそこもすごく可愛いサイズの方がいて、でやっぱこうちょっと物足りなかったっていう経験があって、なのでこう、やっぱサイズとかのフィット感の方がね、エッチする上では重要なのかなって思います。